しと聞いておったが、庄屋の持っている田畑山人、地獄に勝る広大なもんだな。そのつもりだった。電波だけでも、とても半日やそこいらでは回りきれんと分かってな。尻尾を巻いて帰ってきた。物好きだね、先生方も。お、いつまでそんな小さなこと言ってるんだ。狙いはもっと大きいところへ置け。父親から受け継いだこの正気一家を守っていくだけで大物にはなれんぞ。もっけの幸いだ。どうだ、こんな願ったり叶ったりのお膳立てはまたとないぞ。探すと見せて、見つけ次第小わっぱを消す。それだけのことだ。首尾よく小わっぱを消した後は、一服持って新左衛門を殺す。ついでに岩五郎もな。その上で落ちか俺の女にする。無論表向きはあくまでも大庄屋の低粛な御家ということにしておくがな。なるほど。となれば甘い汁の吸い放題か。吸い尽くしたら女は捨てる。浄土だ。ちっとやそっとで吸い尽くせる庄屋の寝台ではないがな。出かけの順にも書こうか。どうやら俺たちのことらしいな。それじゃ庄屋の新左衛門さんを殺し、ついでに岩五郎も殺すと言ったその口は。乗るなよ。この女はうちはもみをもぐろんでるん。この一度とどんなら軽くまくれそうですよ。つまり落としやがるな。こっちからですよ。私はいろいろ考えたけどね、今日限り足を洗うことにしたよ。おお、なんでまたそんな日に。私の偽物も現れたし、ちょうどここいらが潮時だと思ってね。長次だって元の桶屋に戻ればなんとかやっていけるだろう。誰も今まで何のために体張って危ねえ橋渡ってきたのか。後悔してるのかい。いやそんなわけじゃないけどもさ、ね、せめてあと一度ぐらい自分たちの後のことも考えてさ、でっけえ仕事。お前たちだったのかい。明日じゃやっぱり姉子と一緒じゃねえと。いや、じゃあ姉子と知り合った時、いや死ぬも生きるもこの人と一緒と心に決めておりやした。ですからせめて姉子が憎い親の仇を探し出すまでお手伝いさせてくださいな。ありがとう。お前たちの気持ちは嬉しいよ。
私はね、今夜最後の仕事をしようと思ってるんだよ。いや、それはいけませんよ、姉も。例のあの刀研ぎのおじいさんの一件以来、まあ御前儀が厳しくって、ええ、とっても夜の出歩き、あら無理だ。でもね、こいつだけはどうしてもやり遂げなくちゃならないことなのさ。姉子、もしかすると仇のいいところは。俺たちは構わねえ、逃げてくれ。